大家好，我是李美。今日は神楽坂の十二人東京さんに来ました。ウェイボーでは言った気がするんですけど、私先月の9月から十二人東京さんという十二人のレンタルプランのお店の公式アンバサダーになりました。今日は十二人の撮影に来ました。撮影の Vlog を撮っていきたいと思います。なんか実は前にもレンタルプラン体験をしたことがあるんですけど、その時にはなかった装備ができております。昔は曲げがあったから、なるほど、ね、紐は使わないで、はい、曲げをここに、曲げのところに、これが曲げだったってことですよね。この中に曲げが入ってます。曲げがある状態に入って、その曲げに、まあ、かんざしで留めてるみたいな。なんか曲げを通すところがあるらしいんですけど、私からは見えません。みんなは見えますか？見えてる？見えてる見えてる。これ曲げ。Thank you.